とした修理やお手入れ、こちらに関してはもちろん、お気軽にご相談いただければと、思います。例えば壁に、小さなカウンターをつけたりとか、クロスが少し、剥がれたり汚れたりしたので一部だけクロスを張り替えたりとか、あとはフローリングのシートがボロボロになって剥がれてきたので一部フローリングを張り替えたい、そういった工事でもお気軽にお声掛けをいただければなというふうに思います。